変わりないか。ええ、また会ったわね、さくら。あなたとはあまり会えてない気がするけど。ああ、他の英傑とは親しい間柄ではないからの。一人で行動することに慣れておる。それに、今のわらわたちにとって、交流は何の意味も持たぬ。ここに存在するわらわたちは、何時のように何かを変えることはできぬ。もうすべてが決まったことじゃ。そんなに悲観的になる必要はないわ。私にとって、楽園の伝承自体、一種の変革だと思う。英傑であるあなたたちにとっても、来訪者である私たちにとってもね。それと、少し、あなたの戦友を見習うのもいいと思うわ。戦後のことか？ええ。きっと今の彼も、楽園の中にいる敵と、まだ殺し合ってると思う。ああ、そうじゃな。ありがとう、メイドの。なんというか、いつも険しい表情をしとる汝が、これほど優しい女子だとは知らなかった。後半の部分だけ受け取っておくわね。お、すまぬ。ああ、忘れるところじゃった。今日ここに来たのは、何時に贈り物を用意したからじゃ。受け取ってくれ、心優しい女子よ。これは、花？ああ、花の名は忘れな草じゃ。昔任務が終わるたび、本部へ戻る前にこのような花を残すようにしていた。一種の儀式というか、あの頃のわらわは任務が終わった後に何かをせねばならぬという思いに駆られておったのじゃ。まるで弔い、わらわに殺された者たちのための、そしてわらわ自身の弔いじゃ。
こんにちは。戦後には話しかけない方がいい。そう言われなかったが、律者。そうね、たった今言われたわ。ヒオウガの他の人たちも、あなたと同じような感じなの。そんなわけないだろう。俺は火の中から出たが、それを再び追おうなんて一度も考えたことがない。火を追うが、その名と俺を一緒にするな。でもあなたはここに存在している。十三英傑の一人として。火を追うがが俺の欲しかったものをくれたからだ。永遠に終わらない戦争をな。その仮面、外した姿を一度も見たことないわ。外していないことを喜ぶべきだ、律者。次のセリフは、見た奴はみんな死んだ、なのかしら？いや、一人だけ生きてる。たった一人な。誰だか分かった気がするわ。当たり前だ。知らないわけがないだろう。そいつがお前をここによこしたんだ。また律者俺の前に。それを外す気になったかしら、戦後。なぜそんな思い違いをした、律者。今のお前にはまだ俺の仮面を外させる資格はない。
ええ、答えを求める資格があるって言われたわ。それ以外は？何も。ケビンは相変わらず何事も直接話さぬのじゃな。彼は汝のことを仲間として見ておるのか？あなたの腰にあるその刀、あなたにとってそれは道具？それとも仲間？あなたの答えがケビンの答えよ。それでよい。少なくとも確認できたぞ。ケビンは嘘をつかぬ。仲間に対しても敵に対してもじゃ。彼がそう言ったなら彼なりの理由があるのじゃろう。ただ十三英傑の刻印の他に何を探すべきなのかはわらわも知らぬが。いにしえの楽園は結局のところ過去の墓でしかないのじゃ。過去の墓。そのために私はここに来たわ。火を追う蛾に関して他に教えられることは？ないの。わらわは十三英傑の中で組織のことを最も知らぬ者やもしれぬ。融合戦士になる前、わらわは毒妖という秘密行動部隊に所属していた。故に他の者とは違って多くのことは知らぬ。毒妖？その名前は初めて聞いたわ。そうか、すでに千号から聞いたと思っていたが。千号、彼もその秘密行動部隊の一員だったの？ああ、それでも共に行動することは滅多になかったがな。どうして？わらわたちの戦い方は他の誰かと共に戦うことに向いておらぬからじゃ。千号、彼の戦い方を一度でも見ればわかるじゃろう。戦闘に溺れていた彼にとって敵と仲間は大した違いはないのかもしれぬ。だからこそ誰も千号と一緒に行動しようと思わぬのじゃ。想像はできるわ。さくら、あなたはどうなの？わらわは千号とは真逆であった。わらわが誰かと共に行動したくなかったのじゃ。あなたの速度について来られる人があまりいないから。それも一つの原因じゃが、もっと大事なのは、わらわが何を殺したのか、他の者たちに知られたくなかったからじゃ。よく言うじゃろ、
知らない方がいいこともあると、それと同じじゃ。大抵の人はみんなそう思うわ。その内部にこんなに広い空間があるなんて想像できない。あなたたちの時代から存在してるの？そうね。
当時から英傑たちの会議長として使われてたわ。ただ当時とは名前が違うけど。名前が違う？いにしえの楽園はその後に呼ばれるようになった名前よ。最初の名前は黄金の庭だった。黄金の庭？エデンの黄金の称号と何か関係があるの？ええ、実は元の黄金の庭、今あなたが見てる木や草、レンガの一つ一つすべて私が買ったものなの。